映ってる。あ、どうもこんにちは。やってまいりました。はい。今夜の新生ナイトスケートボーディングパーティー。いや、まだ4人しか集まってないけど、これから始めていきますよ。よろしくお願いします。じゃあ最初、さあ、出だしの1からやっていこうと思いますけども、さあ、もう聞いちゃうか。はい。すごいテンションですね。獲物を捕らえるかのよういきます。始まります。イエーイ。さあ、始まりまして、じゃあ今回のこの商品オールモスト、なんだろうこれ、チームデッキかな。この絶妙な根茎太。いいから早くやれよ、うるせえな。ちなみにもうね、4、5回ぐらい使ってみたらなかなか調子が。僕のはこれドルババデッキですね。ほらドルババのマークがここにね、かっこいいね。やっぱドルババデッキ、ドルババって書いてあるね。ここにね、いい、すごくいい。疲れた。いきます。始まりました。今回のなんかボールが飛んできたね。ランラランランランララン。I love skateboarding。やーばい。あ、来た来た来た。ガイやない。こんばんは。おー。ナイスキャッチ。おお、すごいボールさばきが桜木花道より上手。なんだろうね。縦コンぐらいだ。おしゃれなオブジェ。はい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 。オッケーオッケー。はい、行っちゃおう行っちゃおう行っちゃおう。はい、行っちゃおう行っちゃおう。公式ルール。公式ルール。ねえよ。運動会お疲れ様でした。やった。あ、運動会お疲れ様でした。この方行ったらあれこれどこ止め？こうやってこうやって。おお。やべあ。もうみんなしてる。
ってね。どう？うん。おいしい。うわー。今夜まだまだ続くよ。